うーわ、待って、暗すぎ、マジで何も見えない。なんとか明かりをつけながらは行きますけど、だとしてもむずいぞこれ。はい、そしてファイヤーゲット。おっと、上になんかあるぞ。待て待て、10秒しかない10秒しかない。はいはいはい、待って、どこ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 にグリーンスターあるの。グリーンスターどこ。あ、これ、はい、ヒップドロップ、オッケー、グリーンスターゲット、3枚ゲット。いけるよいけるよいけるよ、もうもうクリアしよう、これでこれで。はい、でここまっすぐ進んで、やばい、こんなことしてる間にタイム切れるって。皆さんこんばんは、 MK です。スイッチ版スーパーマリオ 3D ワールドパート43やっていきましょう。今回もワールドフラワー進めていきたいと思います。フラワーの3テラセのびのびパックンの沼からですね、頑張っていきましょう。そろそろキャラクターを変えたいんですけど、一番使ってないのはキノピオか。じゃあキノピオで進んでいきたいと思います。めちゃくちゃ久しぶりな気がしますね。あー、そしてここはあれか、ファイヤーフラワーで照らしていくタイプのステージだ。はい、じゃあファイヤーフラワーを使って、これ危ないな、この辺の松明を照らしていきましょう。そしてこののびのびパックンは倒していった方がいいですね。後でやられたらちょっと嫌ですので、しっかり倒して進んでいきましょう。はい、でここも火をつけて、ファイヤーもう一個ぐらいないかな。ないか。できれば予備が欲しいところでもありますけど、あんまりわがままも言ってられない感じか。危ないよ危ないよ。こいつも倒せ倒せ倒せ、でここにも火をつける。まあ最悪ファイヤーパックンをうまく使えばなんとかなるか。はい、そしてパウでこいつは倒せる。オッケー。そしてファイヤーのなんだっけ、ストックゲット。待てよ、あれ、ファイヤーパックンどこ、どっからファイヤーさっき飛んできていたんでしょうか。わかんなくなってしまいましたが、ここ、あー、叩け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 、怖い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 よ。待て、これさ、全部火つければとか絶対あるよね。絶対あるって。あれ、そうだよね。オッケー、グリーンスター1枚ゲット。これ結構むずいな。この上は怪しいと見た。なんもないか。もう暗すぎて何も見えないんだけど、このステージ。うーわ、待って、暗すぎ、マジで何も見えない。なんとか明かりをつけながらは行きますけど、だとしてもむずいぞこれ。はい、そしてファイヤーゲット。おっと、上になんかあるぞ。絶対これあれでしょう、グリーンスターでしょう。あれ、あー、ガマネーだ。ガマネーガマネーガマネーちゃん、ガマネーちゃんを発見したから、ヒップドロップでコイン稼いでいこう。 OK。 待てよ、上に来たのはいいけれど、だからなんだそれ、なんだ。あ、めっちゃコインやる、ありがとう。キープドロップ OK、 のびのびパックンも倒して、え、これそこの土管が正解、うっそ、そこの土管正解かな。正解じゃない気もするんだけど、行くよ、グリーンスターか。はい、中に入って戻ってくる。え、グリーンスターは大丈夫か、なかったけど。とりあえず進むか。全部に火をつけていくのは多分必須ですので、そこだけはなんとか守っていきましょう。カロンはファイヤー効かないよな。そうなんだよな。危ないよ、待て、あぶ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 、うわ何なんだ今の謎テクニック。空中で今ね、対空時間を増やしたからなんとかなったかなと思ったら、なんともなりませんでした。そしたら待て、ファイヤーだけゲットしてささっと進んでしまいましょう。さっきここのグリーンスターはゲットした、あい、まあいいや、でこうした、ファイヤーパックンそこにいたのか。でこう来て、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 待て、こいつを踏んで倒していくそしたらだ、2枚目のグリーンスターが結構重要。どこにあるかマジでわからん。はい、ここでファイヤーをゲットして、もう取り逃してるっていうわけじゃないよな多分な。あ、危ない本当危ないかんね。待てよ待てよ、ヒップドロップ、カロンこっちまで来てくんないかな。いや、来てくんないんだよな、全然見えないんだって。それがこう来て、オッケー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 。でそこ火、待て待て待て、危ない危ない、そこ危ないって、そこ危ない、火つけて、火、なんで火つかない。オッケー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 。はい、で踏んで倒せ倒せ倒せ、こいつこいつ倒せばとかない、大丈夫、グリーンスター、グリーンスターない、大丈夫大丈夫だな。はい、で待って、そこも火つけるよ、そこも頑張って火つけるよ。はい、あー、火ついた火ついた。で落ち着け、火つけるとこあるね、あるね、あるね。はい、ファイヤー、待って、ファイヤーパックン倒して火つける、ま、やばいやばいよ、進んじゃおう。でここヒップドロップ、 OK、 ファイヤーゲット一応ストックはあるけどね。はい、でそこもファイヤー照らす、ファイヤー照らす、まだか、あとどこよ、
これさ、戻るの大変だからさ、絶対取り逃したくないんだけど。待て、危ない、来てる、怖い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 、危ない、よう言ったな今。で、待て、危ない、危ないけどそいつは倒してんだ。ファイヤー、あ、危ない、これファイヤー失ったらやばい、これファイヤー失ったらやばい、危ねえ、危、あ、よく言ったな今。そしたらこう来て、そこか、危ないよ。はい、これで全部ついた。まだまだなの。はい、こう来て、危ない、よし、でこの2つで終わりだな。オッケー、グリーンスターゲットむずくね。待って、めっちゃ上にあるわ。ヒップドロップジャンプで取っていく。2枚目、あと1枚どこだ。あ、なんかありそう、待てよ、この上じゃない、違うかな、なんか変なとこにあったりすんだってこういうの。待てよ、ないか、大丈夫か、大丈夫だな。はい、じゃあ土管の中に入って、うわ、まだエリアあるし、これも全部つけるタイプか。落ち着け、うわ、これキノピオでゴールドフラッグ取れるかな、若干怪しいぞ。はい、こう来て、こう、オッケー、クリスタどこ、うーわ、また難しいこと言った、それは難しいこと言ったわ。いける、そんなの、ほい、おーい、オッケー、うますぎる、うますぎでは今の絶対決まんないと思った。そう、キノピオってね、ジャンプ力が若干少ないんですよ。走るのが早いんだけど、ジャンプの最高地点が確か短いんじゃなかったっけ、あれ違ったっけか、あれ、それはピーチちょっと細かいところ忘れてしまいましたが、まあ取れたということでいいでしょう。よーし、じゃあ次のステージに行きたいと思います。めっちゃむずかったな今のところそしたら次は、はい、フラワーの4、急げ、ファイアブロースの砦。待て、急ぐ系急ぐ系きついぞ、多分ね100秒とかのやつだと思う。よし、キノピオは走るの早い、30秒、30秒なの。あ、グリーンスターあった、いきなり、いきなりグリーンスター、はい、うわ、いきなりやられたし、いきなりグリーンスターでいきなりやられたんですけど、はい、そしたらここで10秒取ってファイヤーゲット。ファイヤーばっかだな、待て、いい、これ倒さなくていいでしょ、別に倒す必要はありません。でこう来て、危ないよ、ファイヤーはキープしたいかんね、危ない、危ない今のまっすぐ進んでこいつ倒す、なんかあったりするんじゃないの。1アップか、1アップあんまり意味なくないか。で待って、グリーンスター絶対誰かがなんかで持ってる、あー、そこに1個あった。落ち着け、ファイアブロス倒す、行っちゃっていいな、上にある、上にグリーンスターあったからとりあえずそこ行かないといけないんですけど、これはヒップドロップジャンピング、あー、これか、あったねそんなの。はい、こうして、こうして、このステージもあったな、あのワールド城だったっけか。でここでグリーンスター2枚目ゲット、あと1枚、10秒しかないよ、10秒しかない、オッケーオッケー、はいはい、待って、どこ、これ行っちゃうよ MK さん、待って、10秒しかない、はい、待って、どこ、どこにグリーンスターあんの、グリーンスターどこ、あ、これ、はい、ヒップドロップ、オッケー、グリーンスターゲット、3枚ゲット、いけるよ、もうクリアしよう、これで、はい、で、ここまっすぐ進んで、やばい、こんなことしてる間にタイム切れるってちょっと待って、透明土管にいる、あー、オッケー、あー、ギリギリセーフ、めちゃくちゃギリギリセーフ、こいつ倒せばいいはず、オッケー。で、グリーンスター3枚ゲットしてるから、あとはゴールするだけ、問題は、ここで、ゴールド、うはは、もう無理だ、それは無理、こう来て、おー、いけた。いけるもんだね。なんか幅跳びとかするからわけわかんなくなっちゃうのか幅跳びとかしなければなんとかなるということを学びました。はい、ということでコースクリア、危ねえ、よく言ったな今。よし、そしたらさ、ちょっとさ、前回の MK さんの心残りやってもいい？ルーレット前回 MK さん2回もルーレットにチャレンジして1回も777取れなかったんですよ。やってもいい？どこにあるかな。1面行ったから2面行ってみるか。ルーレットある？まだ残ってればいいんだけど、結構ね、なかったりすんだよな。あ、ないかな？ルーレット。あ、ないね。じゃあ3面だ。3面。ルーレットない？ルーレット。残ってない？ルーレット。ルーレット？あれ？ないね。これどの辺にあったっけ？なんかその右じゃなかったっけ？ないぞ、やばい。待って、ルーレットもうない説。ワールド4、どういう条件で出てくるんだろう。それがいまいち分かってないけど。ルーレット、ない？あれないぞ、ない、ワールド5。ここまで来てないことあるか？ワールド5、ルーレット復活してねえかな、どっかで。ない！なんだってなんだって、ワールド6。ルーレットない？ルーレット、復活してない？ MK さん、一回どうしてもやりたいんだけど。ないの？ない。
ここの1アップとか、あ、これは復活してるんだ。それは復活してなくてもいいんだよな。ルーレットがやりたいんだよな。ワールドしろ。復活してない？ルーレット。てか、ワールド城にルーレットなんてあったか？こんなまがまがしいとこにルーレットなんてなかったか？あれ？やばい。ないかもしれん。ワールドクッパ。ルーレット。ない？ルーレットちゃん。ないかな？ここだったよね、確かルーレットの場所。じゃあないじゃん。ないよね。ない。あ、待って、写真撮っちゃった。間違えた。ワールドスター、ん？そしたらワールドスターか。ワールドスターないよな、確か。ルーレットない？いや、やったんだよ、前回。うーわ。まさかの一回もチャレンジできねえだ、これ。できねえだってなんだ。できないよ、これ。ワールドキノコないよね。てかもうこれ、さっきのとこだし。うーわー。うーわ、ルーレットやりてえ。ルーレットってどうやれば出るんだろう。ちょっとわかる方いたらコメント欄で教えてください。ということで、無駄に一周してしまいましたが、じゃあ次回ですね、どっちから行く？こっちから行くか。じゃあ次回は、ワールドフラワーの6、お化け屋敷の動く床、再びからやっていきましょう。ということで、今回の実況はここまでです。チャンネル登録がまだの方、ぜひぜひお願いします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。